な。ああ、きっとな。やはり彼の具合が気になりますか。ええ、今回は大丈夫そうだけれど、あくまで今回はよ。本人に黙っているつもりもないわ。ねえウリエンジェ、取り戻した夜空は綺麗かしら。すべらかなる漆黒に星影はさやか、白に虹に輝きはあまた散りばめられん。原初世界と変わりない美しい夜空です。穏やかで優しい、見とれるほどの天の暗き海でしょう。そう、星もまた命の流れをまとうもの。あなたの目にこそ美しく映っているのではないですか。お疲れ様。さあ、胸を張って帰りましょう。この部屋の壁画、廊下より古い時代のものね。すごい、どうしてわかるんですか？使われている顔料に特徴があるのよ。大抵の顔料は鉱物なんかを含んでいるから見分けられるの。キタンナ御影堂は古代の英知を守り伝えるための神殿だとアルメたちが語っていた。それがこの壁画ということかしら。こんなところで道草を食っているなよ。おかげで存外に歩かされた。今度は出迎えのつもりか。バカ言え、私がそんな面倒なことするわけないだろう。なるほど、やはりあと数体倒さないと何とも言えないか。何の話かしら。いやだな、いちいち気にするなよ。約束通り手を貸して約束通り見ているだけだ。それじゃ私は帰る。お前たちもさっさと帰って次に進むことだな。これはまた懐かしい光景だな。この壁画のこと知っているんですか？昔々は誰もが知っていたさ。世界が原初世界と共造世界に分かたれた時、全ての命も14に分かたれ、それぞれの世界で別の存在として生まれ変わった。そうして
本来の世界を知る者はいなくなったが、人は時に夢としてその光景を垣間見たのさ。知らないのに知っている、人類共通の夢。昔は大層不思議がられて絵に描かれたり歌にされたり、まあいろいろ扱われたものだ。それも見なくなって久しいと思ったが、こんなところでまたお目にかかるとはな。詳しいわね。ということは書かれている内容についても。世界が分かたれる前、そこには栄えた文明があり、多くの命が生きていた。しかし断りが乱れ、未曽有の災厄が発生、文明は、命は危機に立たされた。その文明の人々は祈りと犠牲によって星の新たな断りを紡ぐもの、星の意志を生み出した。名はゾディアーク。それによって災厄は鎮められた。待って、ゾディアーク、それって。こうした災厄は過ぎたが、ゾディアークという強大な力をめぐって人の意見は割れた。それを封じるべきとする者によって、枷となるものハイデリンが生み出された。ゾディアークとハイデリンは戦った。結果はハイデリンの心象。ハイデリンが放った渾身の一撃で世界は分かたれ、ゾディアークもまた分断されて封印された。以上、忘れられた歴史の話だ。信じるかどうかは勝手にしてくれ。ハイデリンの言い分はどうせ違うだろうしな。仮にその話が真実だとして、それじゃゾディアークとハイデリンというのは。なんだ、それすら気づいてなかったのか。あれはこの星に元よりいた神なんかじゃない。かつての人によって作られた星の意志。お前たちに分かりやすいように言うとだな、最古にして最強の蛮神だ。とてもじゃないけど、今すぐ受け入れられる内容じゃないわ。それが妄言でないというのなら、知っているあなたは何者なの？やっと、ついにそれを問うか。私とアシエンとは何者か。私たち、特にオリジナルと呼ばれるアッシエンは、ゾディアークを召喚せし者、つまり分かたれる以前の世界の人だよ。だとすれば、世界の統合にこだわっているのも頷けるだろう。私は世界を、人を真なる形に戻したいのさ。
当然の欲求だろう。